まあ、自分農家さんすぐそばにいるし、はいはい、うちで出してるそのキウイとか秋のやつ、子供育てながら、はい、どうもコーヒーラブフランクの北島康介です、この YouTube ではコーヒーに関することをなるべく分かりやすくフランクにお伝えしてますので楽しんでいってください。雪です。今宮城蔵王に来てます、宮城蔵王のカフェフワさんに今日は行ってみたいと思います。行きましょう、カフェフワの杉野目さんです。今日はよろしくお願いします。お願いします。行きましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。このお店、今どれぐらいされてるんですか？4月で丸8年。4月でも8年ですね。4月29日で丸8年。そうなんですか。ってことは、もともとはコーヒー屋さんからスタートなんじゃないの？社会人というか、仕事、うん、全く違う仕事をしてこのお店をしたんですか？そうですか。もともとは何されてたんですか？マスコミ通信社の技術屋、はい、その技術の仕事からそのコーヒーの仕事に移ったきっかけっていうか、昔からずっとコーヒーは好きで、はいはい、飲んでたんですけど、はい、沖縄那覇支局に那覇にいる時に、はい、コーヒー教室行って、はい、その時初めてスペシャルティーコーヒーっていうのに出会って、はいはい、スペシャルコーヒーだと思って、間違いでしょ、はい、スペシャルコーヒー、はいはい、うまかったんで、はいはい、でその時教えてくれた先生が、はい、コーヒーやるといいですよって言われて、はい、その気になっちゃった、はい、それが何年ぐらい前かな。何年前だろう、15年ぐらい15年ぐらい前、うん、15年ぐらい前に、まあ、初めてその時にスペシャルティーコーヒーを知って、まあ、ちょっと知って、そこから2005年、2006年ぐらいですね。そこからどういう経緯、まあ、そこはそこから、まあ、ちょっと多分自分でこういろいろコーヒーをもっと何て言うんだろう、深めてというか入れたりとかしていってってことですか。まあ、ずっと自分で豆をひいて、はいはい、飲むってことは昔からやってたけど、どうやったらうまいんだろう、はいはい、ひょっとしたらコーヒーメーカーで変わるのかなとか、はいはいはい、ドリップで買う、はい、ただその沖縄のコーヒー講座に行くまでは、はい、豆が膨らむのは焙煎してから日が浅いとか、はい、そういうこと知らなかった、はいはいはい、豆で味が変わるっていうのもそれほど知らなくて、はいはい、じゃあそれが結構大きいきっかけだったんですか。ね、豆で味がだいぶ違うなって分かって、はい、それで、まあ、焙煎にも興味を、うんうん、まあ、たまたまその会社が早期退職制度を設けたので、はい、手を挙げて辞めますと言って、はいはい、でそれいくつの時ですか。それだからね、辞めたのが、ね、54歳、54歳の時に、うん、54歳の時に早期退職をして、でそこからどれぐらいか準備期間があったの。それからまあ、自然の中でやりたいということで、はいはい、畑とかも勉強したいなと。はい、でそういう農業系の大学に行ったんですよ、それから大学に行き直したんですか。大学院ですね、院生、修士、修士、はい、でそこで、まあ、まあ飲食関係の科目も授業を取ったりして、はいはいはい、終わって、はい、それから終わると同時ぐらい始めようと思ってたんですけど、はい、それが終わったのが2011年で、はい、震災になっちゃったので、はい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 、でここでやろうってことは決めてたんですけど、はい、震災になっちゃって、まあ、こういうお店風のこうカウンターつけたりとか、はい、いう大工さんが捕まるので、はい、で1年後の2012年に始まった、はい、じゃあ畑もやられてるってことですか。畑もね、やってたんですけど、ね、はいはい、まあ、裏はこれブルーベリー畑でね、はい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 、あとそれが今やってたんですけど、はいはい、最初の年はコーヒーやってなかったから畑できたんですけど、はいコーヒーだったらね、はい、最初お客さん来なかったけど、はい、やっぱり、まあ、そうです、作るようになって、ちょっと畑やってる暇がなくなっちゃって、はいはい、だからもう畑はもう、はい、たまに草が生えないように、はいはい、耕す、トラクターで耕す、はいはい、僕の理想の形かもしれないですね、うん、今の理想は、でも畑を現実にはね、大変でしょ、大変、畑、両方やるのは
両方お客さん来るってやっぱり難しいので、はいはい、畑やったらコーヒーはできないかな、はい、今ちょうどね、まあ、僕も畑を始め、まあ、僕だけじゃないんですけど畑をちょっと始めようかなと思って、うん、今年からちょっとずつ畑の、まあ、土をいじるとこだけですけど、うん、やっていって面白いですね、面白いですね、うん、東京長いんですけど、はい、東京行った時に趣味が畑だった、はい、あ、そうなんですね畑で、はい、海釣りで、はい、あんまり比較的便利なところ住んでて、はいはい、今畑があって、はい、そこで耕してて、はい、でもその時の畑っていうのは2坪くらいなのかな、うんはいはい、狭いわけですよ、はいはい、で手に植えたんだ、はい、今ここ全部2800坪なんですね。2800坪を所有してるってことですか。そうです、2800坪のカフェなんですよ。え、マジで。やば。え、2800坪でどれぐらいの広さですか。え、想像つかない。これ見えてるところ全部そうってことですか。見えてるって、あの機能マジで狭いぐらいなんで。えこれ、全部マジかやらなきゃいけない。大変だ。手入れないといけない。うん、コーヒーやってる暇ない。2800坪は広すぎますわ。やば、うん。そうなんですね。ちょっとね、広すぎました、ね。広すぎますね。ずっとね、はい、東京の狭いところで住んでた。はい。ね、その反動で広いところに、はいはい。広いところがいいからこういう田舎に来たんですよ。なるほど。この場所はもともと何かゆかりがあったってわけではなくて、これは、ね、ネットで見つけた物件ですね。もともとはそしたらじゃあ東京から、東京から、はい、たまたまその仙台 の, その大学院が、はい、大学院で、はい、社会人入学できるってとこがあって、はいはい、それでまあ仙台、まあ、実家が仙台だったとこがあって、はいはい、ここに入って、はい、でこの近郊、つまり宮城県とか、はい、福島とか、はい、物件を探して、はい、こう、まあ広い、はい、まあ広いところで畑をやってっていうのが、はい、一応頭の中、はい、でここを見つけてやったんですけど、やっぱりね、コーヒー屋やるのにね、2800坪半分、その半分でも広いいくつかお店建てれますよね、多分2800坪まあでも場所が場所なんだよね、はい、いくつか建て今度建てたら、はい、それをケアしなきゃいけないから。そうですね、そうですね、はい、はい、でも広いですね。これをプロタルから草がない。じゃあそのまあ言ったら仙台みたいなそういう都市でお店をやるってことはもともと考えてはなくて。じゃあ少しは考えました。あ、考えてはいたんですか、うん、いや考えたっていうか、うん、いろんなね選択肢の中で基本的に物件いろいろ仙台も見たけど、はい、やっぱ郊外ね、海のそばとか、はい、山とか、はい、自然の中で、まあ、沖縄行った時に、うん、沖縄ってこう本土のコーヒー屋さんとかカフェとちょっと違うなと思ったら、はい、自然の中にあるカフェが結構あったり、はい、目の前に海が広がるとか、はいはい、山のやんばるの山の中にあるカフェとか、はい、そういう雰囲気がいいな。どうですか、その都市とは違って、まあ、こういう少し車は走らせないといけないですね。多分最寄りで言うと仙台から仙台から車で、でも仙台駅からここは1時間、1時間ぐらいですよね。そうですよね。最寄り駅ってあるんですかと思って。一番近い新幹線の駅は白石蔵王、はい、30分かな。30分なると、まあ純粋に考えたらアクセスがいい場所ではない。ないですよね。車がないとこうか、これないですよね。一番近い公共交通機関のバス停から歩いて40分ぐらい。じゃあやっぱり車じゃないと無理ですよね、うん、ってことはもうわざわざここに来てもらうっていう形になる。そうですね。あ、その前歩いてきたんですよ。いや、歩いてきてないです。車です。だってさすがに、いや調べましたけどね、いやどうやって来ようかなと思ったけど、やっぱり車じゃないとこれ難しいなと思って、うん、どうなんですか、こういう
まあ、郊外でやるっていうところ、まあお客さんは来ないですけどね。あお客さんは来ないけど、その分確かにのんびりできる。のんびり土日がでも結構土日ですね。もう土日祭日に集中する、はいはい、お店の営業はそれに合わせて、はい、木曜日から、はい日曜日までもう週末の方でっていう、まあ、開けてても平日来ないし、はいはい、まあコロナウイルス、ウイルスの問題か、はい、先週の金曜日なんて、はい、お客さん一人ですから、ね、あ本当ですか、土日はこの辺に観光に来る人もいるってことですか。観光に来るってこともあるし、一応仙台から1時間っていうので、ちょうどドライブに行ってる、はいはい、うん、だから車で、まあ、ありがたいことでここを目指して来てもらって、うんはいはい、でちょっとコーヒー飲んで帰るっていう、はい、そういうお客さん、うん、結構多いですか、うん、あとこの場所的に、はい、福島とか山形も仙台と同じぐらいの距離なので、はい、こちらからも、はい、あなるほど、はいはいはい、常に街中と違っていつもいっぱいっていうことだ、ね、はい、うんうん、ちょうど昨日話したコーヒー屋さんもちょっと郊外でやられてて、でもそれが逆に今は良かったなっていう話をしてて、もう僕も将来的に今はもう完全にこう街中にコーヒー屋さんも構えてはいるんですけど、まあ、郊外でやるっていうのもちょっと魅力的だなっていうのは最近は結構思ってたりはするんですよね。どうしてもやっぱり何て言うんだろう、わざわざ来てもらえるっていうところで言うと、すごくお客さんとのコミュニケーションというか、なんかとりあえず入ったっていうのはないじゃないですか、うん、お客さんがもう来たくてわざわざ来てくれるっていうお客さんなので、確かに、うん、なんかそこの何だろう、まず最初の入りがそれがあるっていうのはすごいいいなっていうのは、うん、なんかいいなっていうのはあるんですけどね、うん、まあ、もちろんそれはお客さんに来てもらうっていうところのね段階が多分大変だったとは思うんですけど、うん、それがうまくこう時間をかけていったらすごいいいんだろうなっていうのを感じますね、うん、でも街中のこう、うん、コーヒーだけに特化してるような、はいはい、あのテイクアウトだけとか、はいはい、そういうお店もちょっと興味ある、ね、あ本当ですか、うん、こうコーヒーだけやってるっていうか、はいはいはい、たまにそのコーヒーフェスみたいなイベントを出たりすると、はい、もう本当コーヒーだけ、はいはい、面白いなって、ね、はい、どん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 コーヒーを出す、はいここだとそういうことはなくて、うんうん、一応なんかフルサービスの店で、はいはい、水出したりとか、はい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 、とまあコーヒー以外のこうランチを食べに来るっていうんですね、はいはい、うん、確かに何かこれまでその郊外でお店やられているところの小屋さんも行ったりもしたんですけど、大体そういうところはお食事だったりとか、まあ、デザートだったりっていうのは基本的にセットでやっぱりあったりもしましたね、うん、まあコーヒーを全面に、はい、去年ぐらいから、はい出してやるようになったら、はい、お客さんの方も、はい、まあ、どうしても深入りを好む人が多いですけど、はいはい、浅入りのコーヒーに関心をしまして、うんはい、いろんな国の、はい、あと、まあ、特にその先生方向、はい、プロセスの違いをこう説明するようにしてるんですけど、はいはい、それで味が違うとか、はい、分かると、はい、違う味のコーヒーを、ねうん、求めてくるお客様が、うん、徐々に増えてきて、それがまた面白い、ね、こちらではどういうメニューで提供してるんですか、コーヒーに関しては。通常は、はい、あのプレスで、フレンチプレスで入れるコーヒーで、はい、あとまあ、エスプレッソ系、エスプレッソ系とエスプレッソ、まあ、カプチーノとか、はい、うちは特にここだから、まあ、ブルーベリー作ってるので、はいはい、ブルーベリーを使ったブルーベリーラテ、はいあはいはい、ブル自家栽培のブルーベリーを作った自家製のシ、はい、ブルーベリーのシロップ、はい、それであの、まあ、自家焙煎のコーヒーで、はいはい、エスプレッソを入れて、はいはい、でブルーベリーラテ、はいはい、これは、はい、変わってるメニューあるんですね、はいはい豆のラインナップとかはどうなってるんですか。だいたい、はい、他のデザートと同じような感じですけど、
中米の豆とか、はい、アフリカの豆とか、はい、東南アジアはインドネシアぐらいかな、はいはい、大体10種類ぐらいですか、ね、あそれぐらいあるんですか。ただ今、去年の6月に、はい、アフリカにその産地に行った関係で、はいはい、なんかね、アフリカだけで10種類ぐらいあるんですね。あそうなんですね。焙煎のレベルっていうのはいろいろです、ね、もうそれも浅いにあるけど、はい、深い原稿のもお客さん多いんですけど、はいはい、豆の種類的には種入りの方が多い。ああそう、中にあのエスメラルダ農園のオーシャンロットっていうのがあるんですけど、はいはいはい、それは浅い原稿にして、うんうん、豆によって、はい、同じ焙煎とはあんま変えないんで、はいはい、でまあ浅煎りから深煎りまで、はい、中煎り、うん、中深煎り、はい、いろいろ、うん、そしたらラインナップとしては結構いろいろまんべんなく揃えてるっていうか、うん、そのプロセスによる違いっていうことで、はい、それもこうお客さんに分かってもらえるように、はい、例えば同じ豆で、はい、同じ農園で、はい、ウォッシュドとナチュラル、はいはい、2種類の豆を持ってるのも、うんうんうん、なんかこう味飲んでみて、はい、明確に違う、はい、うん、確かにそう分かる、うん、単にその、はい、国が違うだけで、はい、豆の味が違うわけじゃなくて、はいはい、品種もあるし、はい、もちろん同じ品種でも国が違うとまた違ってくるし、はい、特にプロセスの違いでだいぶ味が変わる、はい、そうですね、うんうん、こう分かってもらうとお客さんもまた、うん、その興味を示して、はい、っていうのは、うん、こうコミュニケーションで面白い、うんうん、そしたら何かホットを一ついただいてもいいですか。はい、はい、さっき言ったプレスに入れますね。はい、はい、お願いします。そうだ、水が美味しいんですよ。あ、そう。その話はちょっとしい、これそう。すごい軟水なんですよね。軟水。水、そう、さっきの郊外でやりたいって話もそうなんですけど、水が美味しいところでやりたいなっていうのがすごいあるんですよね、思いとしては。やっぱりコーヒーはもうほぼ水じゃないですか。味噌ですね。なんで、自分の好みの水が手に入る場所っていうのはどうしても選べないのでね。水の話が、はいはい、持ってるんですね。これネットで売ってるの？売ってますよね。1500円ぐらい売ってるやつ。高軟水を測るやつですか？そうです。高度水道水、で水道水、へえ。なんか高度の水持ってきたらよかったな。あこれもいいですか？はいはい、
20、ね、めちゃくちゃ低いな。これが仙台市くらいの水だと、はい、36ぐらい。あ、それ仙台でも36なのか。東京の、はい、東京硬いっすよ。葛飾あたりだけど、はい、140ぐらい。ああ、そうそうそう、すごい。そんなに違うんですか。全然違うね、うん、東京と多分九州のちょっと硬いのが多いと思うんですけど、味がね比べると全然違う。全然違いますよね。いや、ほんと全然違うんですよ。いや、豆を頼まれてブレンド作って、はい、ここでやったんですよ、はい、でカッピングして、はい、これがいいって、はい、持ち帰った人が、はい、違う。そうなんですでね、水を持ってきてもはいで、測ったら、はい、その時だから仙台の水は36ぐらい。はい、ここが21だ。そう、全然違うんですよ。違うんだね。はい、軟水だったら。そう、確かに。だから結構水に合わせて焙煎を してあげないと多分かなり差が違うんですよ。多分ここの水と例えば東京に下ろすってなると全然違いますよね、条件がね。確かに違うでしょうね。結構それは顕著だなと思って。だから、まあ、よく最近で言うとそのヨーロッパの方の北欧の方のコーヒーをもらうことが多いんですけど、なんかでもどう考えても味が違うってお客さんが言ってて、うんうん、もう それそもそも同じ豆を買ってもらって、うんうん、お土産でもらったりするんですけど、うんうん、なんか向こうより飲んだ時の方が美味しく感じたみたいな言われるから、まあ、でも多分絶対それは水だろうなと思って、うんうん、多分かなり硬いじゃないですか、うん、これどれぐらいなんだろう、まあ、数値測ったことはないですけど、うん、もっと高いと思うんですよね。だからこんな柔らかい水は柔らかいのがいいとは分かんないですけど、多分それに合わせてっていうところはかなり水は選べないんでね、どうしても。確かに、ね、変わるんですよね、うん、奥さんは早期退職して始めるってやった時はおっみたいな、知ってますか。反対そうですよね。しかも2800層の土地を買うと。辞めちゃってからは、はい、もう私も畑辞めて、はいはい、温泉があってここ探しまってて、はい、辞めるまでがね、はい、何言ってんの。そうですよね。そうですよね。それはね、はい、ありがとうございます。これは何のあれ。これはですね、はい、ルワンダのルワンダ、はい、ルフコーヒー、はい、ところの、はい、レネラっていうコーヒーウォッシングステーション、はい、あそこにある、はい、コーヒーの実、はいはい、豆をですね、はい、持ってる人が経営者、サムさん、はいはい、実際行かれたんですか。行けない僕だ。こちらのコーヒーをいただいてます、で実際に生産地はルワンダ以外に向かったりもしたんですか。この時はルワンダ、その前にブルンジっていう。ブルンジも、はい。あと、前にコスタリカと、はい、ニカラグア、はい、はい。それ以外だと、その前に台湾。台湾は、はい、美味しかったんですけど、ね、はい、ちょっとね、値段が高かった。ああ、そうですね。高いですね。美味しかった。うん、さっき言ったプロセス、はい、生成方法が変わったり、はい、新しいのを取り入れたり、はい、以前こうニカラグアで、はい、ファンキーナチュラルっていうのを聞いて、うん、はい、なんか袋に豆を入れて、はい、それから水を入れて天日でちょっと加発酵させて、冗談かと思ったの、ファンキーナチュラルって名前、はいはい、そしたら今回ルワンダ行ったら、はい、ファンキーなしやってた。いや、もう結構プロセスいろいろやりますもんね。そうだなと、はい、きついんだ。あ、最近はね、実際飲まれました、そのコーヒー。ファンキーなし飲んでないかな、はい、飲んでないですか。うん、ファンキーなしもう今プロセス
まあ、特にナチュラルっていうか、まあ、発酵にすごい系統しているというか、うん、まあ、いろんな発酵の仕方をするじゃないですか、まあ、新しいコーン加えたりとか、どんどんこれからも出てきそうですよね、なんかね、そういうプロセスは。昔はね、本当僕の始めたての時は、もうオーシュドとナチュラルっていうのが、もう本当に2大というか、それぐらいの違いだったんですけどね、今はもう、もうむちゃくちゃたくさんあるじゃないですか。国によってはだから、ウォッシュとナチュラル、はい、あとスペシャルプロセス、はい、もう一つ別の、はい、分け方して、はい、このスペシャルプロセスがいろんな、そうですね、今結構、まあ、絶対前かつ、そう、練りましたね、そういえば。あ、練りました。カッピングしました。あ、プロセスの味がめちゃくちゃ前面に出てきそうな気はしますけどね。まあ、確かに美味しいのもあります、はいはい、でも全部全部、うん、まあ、ナチュラル嫌いじゃないんですけど、うんうん、どっちかっていうとナチュラル好きなんですけど、はいはい、だからそれがうまくいくと美味しい、はい、しいですから、ね、はい、うんうん、値段もちょっと高いから、うん、買うときは考えると、うん、ブルンジ、そう、去年の買ったブルンジの豆が、はい、今月届くって、はいはい、これがとっても楽しみですね、うんうん、長見はこうナチュラル美味しいとか、はい、うん、結構いっぱい買っちゃった、はい、それが楽しい。結構いろいろじゃあ新しいのがどんどん入っていくんで来るんですね。まあそうだね、ただ、うん、それぞれの豆1回買うとお客さんついてるから、はい、そやめれない、はい、どんどん増えていくじゃないですか増えないので、はいはい、そう増やすこともできない、はい、ただ、はい、ま、前の豆、ずっと買った豆が手に入らない時とか、はいはい、その豆仕入れたりもします、はい、で新しい豆で美味しいのに出会うと嬉しいよね、はいはいはい、飲食店値段が安かったりすると嬉しいです。確かにあ、見つけたみたいなのありますね。そうはい、いろいろ聞けたかな、ね、なんか話しときたいみたいなことありますか。あ、さっき飲んだ、はい、ジブラルタルっていうのが、あ、ジブラルタル、さっき気に入ってたジブラルタル、はい、あの、はい、エスプレッソのダブルと、はい、それからミルクを同量のミルク、同量で、はい、うちの場合はエスプレッソが通常 20g、はい、ダブルで 40g、はい、でミルクがもう 40g、はい、入れて、うん、それ結構美味しいので、うんうん、他のお店でもやってもらえるから、はい、もうエスプレッソの味がすごくダイレクトに、ね、うん、伝わってきますよね。そうですね、豆変えるとか分かるし、うん、はい、だけどミルクを入れてるせいか結構飲みやすい、うんうんうん、まあ、何番飲んじゃうとちょっとねカフェイン過多になっちゃうから、ね、うん、結構、まあ、コーヒーあるあるか分かんないですけど、うん、エスプレッソにちょっとだけミルク入れて飲むっていう習慣僕も結構あるんですけど、なんかエスプレッソそのまま飲むんじゃなくて、うん、まあ、その日常的にというか、うんうん、働きながら、うん、あ、ちょっとエスプレッソ飲みたいなっていう時に、はいはい、うん、お客さんに出したスチーム終わったミルクをちょっとだけ入れて、うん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 、飲むっていうのが多分そういうぐらいの割合だと思うんですよ、多分ジブラルタルって、ね、なんで、はい、まあ、それは結構僕も好きだったりします、うん、はい、このエリアはね、あの、いろいろあるんですね、温泉があったりとか、冬はスキー場になるんですかね。スキー場近くにね、そう、烏帽子スキー場っていうのと、はい、白石スキー場っていうのが近くにあって、夏はあと御釜っていうのは観光地で、はい、避暑地になるんですかね。まあ、ちょっと涼しいですけどね。東京近郊の別荘地に比べると人が少ない、はい、あ、逆に綺麗かもしれない、はい、そういう、あんまり観光地化されてないまだここは、だから静かかもしれない、うん、まだあのこの狐を、はい、タヌキもウサギもいる場所です、ね、はい、ちなみに何月ぐらいがおすすめですか、この辺りに来るなら。ああ、ここはね4月末から5月、はい、4月から5月が新緑と、うん、あの山が、はい、屏風っていうのは宮城県で一番高いんですけど、はい、屏風だけに雪が残って新緑の合間に、はい、目の前桜並木なんです、はい、桜の間にこう白い屏風が見えるっていうのが4月5月ぐらい、ね、あと秋、11月ぐらいですかね、はい、雪が降った頃やっぱり
その白い山と、はい、まあ、紅葉なの、はい、でちょうど綺麗が、はい、だそうです、はいはい、なのでぜひ蔵王の方に足を運んでいただいた時はこちらカフェフワさんに、はい、お越しください。今日はありがとうございました。ありがとうございます。